肩甲骨も凝ってたね。あ、そうかもしれない。うん、触られてわかる。そんなにめくりはね、硬いのは硬いけど、肩甲骨ほどではない。はい、肩と肩甲骨がつながっている場所なので、うん、どうしてもね、硬くなりやすい場所。うわ、ここだ。ガチガチ。これが頭痛とかにもよく効くやつですわ。右の肩はまだ増したね。そうですね。ね、左の方が激痛です。激痛だったよね。うん、押されてて分かるよね。はい、柔らかいこっちの方まだ、うん、ね、はい、ここね、うん、よいしょ。痛みが全然、うん、こっちの方が痛いです。痛いよね。
最高だ。うん。ここやっぱりこいつが硬いね。よいしょ。ここいつも痛くなったりしない？ここも。調子が悪いときに。ああ、まあまあそうだね。切ってます。ああ、あっちがしたんで、こっち。あと、ここも硬い。うん。よいしょ。うん。痛い。まあ、痛いね。よいしょ。60分じゃちょっと取り切れないかもしれない。これもだいぶ緩めてるからね。ガチガチ。ガチガチですか。うん。心臓。心臓に響くぐらい痛い。そこまでは押してないけどね。初回60分ぐらいの方がいい。いいっすね。でもね、これね、奥まで押し込んだ感じだったから痛かったけど、こうやって触るとね、ほら、だいぶ柔らかいの分かるかな。痛かったのがなくなってるよね。門前整体1回でできるの、これが限界。ガチガチでした。よいしょ。はい、よく耐えました。お疲れ様でした。起き上がれるかな。今日は泊まっていていいですか。今日は泊まっていていいですか。落ち着いて。起き上がるとき足とか痛くない？大丈夫？大丈夫です。はい。顔面がちょっと。顔面はこっちから映してないから大丈夫、安心して。顔面が。終わった後ね、もう今かなりぐったりだけど。まあ、今ね、肩とかかなりスッキリはしてると思うけれども、もうしんどいのが、もう顔見てたら分かります。一応、首と、ね、肩と、ね、腰を、ね、しっかり組みましたから、はい、柔らかいのは柔らかいです。で、はい、今ね、もう呆然としてて分かんないと思うけれども、一応ね、これね、1ヶ月ぐらいはね、体が楽になりますから、ちょっとふくらはぎとかの筋肉痛があるんだったら、ね、それ2、3日かかりますからね、はい、それが取れてくれたら、もっとスッキリしていきますからね。できたら早めにもう一回ぐらいやられた方がいいぐらい硬かった。ありがとうございます。ありがとうございます。いたしまして。立ち上がれるかな。よいしょ。お、いけた。よいしょ。どう？はぁ、いつまでも軽くなってる。軽くなってるよね。痛かったけどね。うわぁ。